ただいまより武田防災担当大臣から令和2年台風第10号への対応について国民への呼びかけを行います。大臣、お願いいたします。では皆さんご苦労様です。台風10号に関しまして改めて国民の皆様に安全確保のための緊急の呼びかけを行います。気象庁の発表によりますと、台風第10号は勢力をやや弱め、九州接近時に特別警報を発表する可能性は小さくなったとのことでありますが、これから7日にかけ、九州にかなり接近または上陸する恐れがあり、引き続き記録的な大雨、暴風、高波、高潮となる恐れがあり、最大級の警戒が必要であることに何ら変わりはありません。国土交通省からも大雨による河川の氾濫や土砂崩れ等の危険性が高い状況にあるとお伝えをしているところであります。また暴風により避難ができなくなることが予想されますので、早め早めの避難により命を守ることが必要であります。特別警報が出ていないからと気を緩めることなく、台風が接近する地域の皆様には直ちに行動を開始いただくことをお願いいたします。暴風が吹く前に避難をしてください。事前の安全な場所への正しい行動こそが尊い命を守る最も有効な手段であります。また、地方自治体の首長の皆様には、暴風域に入る時刻にも留意いただき、空振りを恐れずに避難勧告等を早めに出していただくようお願いをいたします。金曜日に国民の皆様に呼びかけをしたところでありますが、重ねて申し上げます。命を守るための正しい行動を必ず取っていただくことをお願いいたします。質疑応答に移ります。ご質問のあった方、所属社名とお名前をおっしゃってからお願いいたします。野党さん。共同通信の野党です。金曜日に続いての呼びかけということで、今のご発言の中でも、昨夜、鹿児島に台風の特別警報が出る可能性があるという発表があったけれども、小さくなったということを踏まえて、なんていうか改めてその気を緩めることなくということだと思うんですけど、その大臣から呼びかけることになった経緯をもう少しご説明ください。先ほど国民の皆様への呼びかけの中にもありましたように、特別警報の可能性が小さくなったからといって気を緩めては、これは大変危険な状況にあります。まだこれは過去に例を見ないほどの規模の台風であるということが予想されている限りにおいては、緊張感を持って国民一人一人の皆様方には命を守るための正しい行動を早め早めに取っていただくことが重要になってくるわけであります。昨晩から今朝にかけて各上陸または接近する可能性のある自治体の県知事さんには直接私の方から連絡させていただきまして、とにかく命を守るための行動を促していただきたいと、このことを強く要請をさせていただいたところでありますし、金曜日に続いて今日というタイミングはなぜかということでありますけれども、再三再四にわたってこれは促すことが重要であろうかと、このように考えが至ったからであります。他ございますでしょうか。今のご発言の追加というか補足で、関係する知事さんに直接ご連絡されたということですけど、どこの知事に電話をされたということなんでしょうか。今、連絡取れているのは鹿児島、熊本、長崎で、佐賀の知事さんと2時に連絡を取ることになっておりますし。